限界新社会人はいい。本日は珍しく超早起きできたのではなく、眠れず朝を迎えてしまったので、理想の朝ごはんを作っていこうと思います。まずはリンゴの甘煮を作っていきます。8等分にしてから皮を剥いていきます。16分の1のサイズにまで切っていきます。フライパンに並べて、水1カップと砂糖大さじ1くらい入れていきます。HH コンロ点火、よし。様子を見ながら煮詰めていきます。トーストを焼いておきます。いつもねスーパーで100円くらいの6枚切りの食パンを買ってます。トマトは一玉切っていきます。8等分に切っていきます。味付けはエクストラバージンオイルとバジルミニバジルでしていきます。集まってるのかな。そろそろ季節外れになってしまうコーンスープをいただこうと思うので、お湯を沸かしておきます。それではハムエッグを用意していきます。オリーブオイルを入れます。HH コンロ点火2、よし。オリーブオイルのいい匂いがする。ハムを2枚並べて、卵を割ります。よいしょ。白身にだけ塩を振っておくと、白身が先に固まってなんかいいらしいです。弱火で蓋をして焼いていきます。ヨーグルトに、これヨーグルトの中の蓋はね、完全に剥がして捨てた方がいいらしいです。腐りづらくなるみたい。蜂蜜をかけて、リンゴの甘煮をのせていきます。リンゴね、ちょっと元からちょっと傷んでて、なんかカスッとしてたんですよね。それでも美味しく食べたくって甘煮にしました。ハムエッグもいい感じ。コーンスープにお湯を注いで、これマジで注いでからすぐ混ぜないとダマになって死にます。パセリを振って、ハムエッグの朝ごはんの完成です。ヤフィー。それではいただきます。じゃあまずは野菜ファーストでいただきます。ピザトーストですね。コーンスープもいただきます。
れしなきゃ嘘だね。皆さん目玉焼きは何派ですか？私は基本は醤油派です。たまに変則的にねケチャップの時もある。それじゃあエッチなシーンいきますね。あーエッチだー、成功です、やったぜ。この白身を黄身にディップしていただきます。女性で食パンとか焼き菓子とか食べるときにこうちぎって食べる方、まあ、こっちの方がマナー的にはいいのかな、いらっしゃると思うんですけど、私こうかぶりつくのが好きで、この食感が好きでさ、なんかちぎって食べた方が品がいいんだろうなっていうのは分かってるんですけど、かじっちゃいます。最初の動画からずっとこれ食べてるシーンよく流してるけど、実はめちゃくちゃ育ちが悪くって、いやもう分かってる人も多いと思うんだけど、だからちょっと不安になることはあるんだけど、でも思いっきり食べることを楽しんでるところを見てもらえたらなって思ってます。食べることが生きがいだからね。いただきます。だと孤独のグルメが好きでさ、本当本能のままに食べるのが好きなんですよね。こんな風にね、食パン用にマーマレード用意したけど出るわけがなかったですね。じゃあヨーグルトもいただいていきます。お腹いっぱい。食べるとこフル尺で撮ったの初めてだったけど、どうだったかな？うざかった？コメントで教えてください。帰るとこまでが遠足だし、洗い物するとこまでが朝ごはんなので洗い物をしていきます。Thank you.
の朝を撮ってみましたが、いかがでしたか？こっちの方にね、チャンネル登録ボタンが表示させてるので、皆さんチャンネル登録お願いします。登録者数200人目指してるんでね、あとちょっとだからお願いします。これ出してる時には超えてたらいいな。コメント、高評価もお待ちしております。それじゃあみんな、またねー。